こんにちは。NPO 会計道税理士の脇坂です。今日は借り方と貸し方とはということで、会計の話をね、少し詳しくしたいと思います。私、目黒でずっと税理士をもう20年ぐらいやってるんですけども、昔、目黒区の簿記講座っていうのをやってたんですね。で、その時に受講者の方から質問を受けて非常に印象深い質問があったんです。で、それどういう質問かっていうと、もう20回講座だったんですけど、7、8回経った時に、席の一番前に座ってた方がですね、ちょっと質問したんですね。ちょっとこれ面白いですかって質問したら、いや、全然わかんないですって言われたんですよ。で、もうすごい熱心に聞いてると思ってたんでびっくりして、何がわかんないんですかって聞いたら、資産と費用が同じ借り方で、収益と負債が同じ貸し方だというのがどうしても納得できないんだと。こう言われたんです。言ってることわかりますね。つまり資産っていうのはプラスの財産ってイメージです。費用っていうのはマイナスってイメージですよね。負債っていうのはマイナスってイメージです。収益っていうのはプラスってイメージですね。なんでプラスの資産とマイナスの費用が同じ借り方で、プラスの収益とマイナスの費用が同じ貸し方なんだ。これはどうしても納得できないんだって言われたんですね。なんで、そこでちょっと私いろいろ考えまして、こういうふうに考えたらいいんじゃないかと考えて今日ちょっとね、出してるお話をさせていただきたいと思っております。これでね、会計のなんで借り方貸し方なのかっていうね、ちょっと少し納得していただければなということでお話をしたいと思っております。ちょっと具体例でね、お話をさせていただきたいと思います。皆さんに、年頃の娘さんがいらっしゃったとします。そのね、娘さんがね、彼氏を連れてきました。結婚相手としての彼氏を連れてきました。その彼氏がですね、フェラーリに乗ってきたんですよ。で、アルマーニのスーツを着てきました。で、時計はロレックスの時計をしている。聞いてみると、田園調布に家を持っていて、現金だけで1000万ぐらい持っている。いうようなね、話をしてきたんですね。はい。この彼氏は、あなたの娘さんの結婚相手としてふさわしいでしょうか？経済的にですよ。人間的にはちょっと置いといて、経済的にふさわしいでしょうか？こういう話なんです。これだけ見るとね、すごいこの人は財産持ってるな、お金持ちだな、見えると思います。よくテレビ番組なんかでもね、なんかこれだけ財産持ってますとか、こんな家持ってますとか、こんな別荘ありますなんてね、話を聞きます。会計はこう考えるんです。いや、これはこの人の資金の運用形態を表しているだけであって、その人がなぜこれだけの資産を持っているのか、これだけの資産をどこから調達してきたのかというのを見ないと、本当のところはわからないんじゃないかと、こう考えるんですよ。その人はすごい稼ぎがいいからね、それだけの資産を持ってるかもしれませんよね。あるいは親から財産をね、すごく相続してて、それだけの資産を持ってるかもしれません。もしかしたら、いや、実は住宅ローンみたいなものがすごくいっぱいあって、田園調布の家って実は全部住宅ローンだということかもしれません。いや、実はサラ金からお金借りてて、ね、アルマーニのスーツとかロレックスの時計とか全部ローンだというかもしれませんよね。つまり、会計ではそれだけの資産が持っている理由である運用形態、どこからその資産を調達源泉ですね。調達源泉。その資産をどこから徴収してきたのかということを見ないと、両面から見ないと本当のことはわからないよと、こう考えるわけです。で、これ貸借対照表、バランスシートでは、左側の方資産の部ですね。その資産の部がどのように調達されていたのかというのを、返済義務があるものと返済義務がないものに分けた上で、返済義務があるものは負債の部ということで計上し、返済義務のないものは純資産、あるいは NPO なんかだったらね、非営利法人だったら賞味財産の部ということで計上すると。これによってそれだけの資産がどういう形でね、もともと持っているものなのか、返さなくちゃいけないもので持っているのか、あるいは返さなくていいもので持っているのか。で、返さなくちゃいけないものであったとしてもね、それがすぐに返さなくちゃいけないものなのか、あるいはしばらく返さなくていいものなのか、これによって違いますよね。仮に負債がね、実は持ってる資産のね、大部分が負債ですよとしても、この大部分の負債がすぐに返さなくちゃいけない負債なのか、それともね、何十年かに返せればいいというものなのかによって全然意味合い違いますよね。なんで、負債の部をさらに流動負債という1年以内に返さなくちゃいけないものと、固定負債という1年以上ね、返済義務を待ってもらえるものと、それに分けるよと。
で、資産の方もすぐに現金化できるような流動資産と、しばらく現金ができないような固定資産に分けるよというようなことをね、やるというようなことをやっています。これは会計のまず基本的な考え方なんですね。つまり、あくまでも資産というのはその人の一面だけを表しているものであって、本当にその人がね、経済的に問題ないかどうかは、その調達源泉である賞味財産の部の方のね、資産の部の方を、純資産の部の方を見ないと分かんないよ。両面から見ることが大事ですよ。これ会計の非常に大きな知恵です。で、この話の中で、やっぱり一番関心事はですよ、この中で、今年いくら稼いでんのと。ここの部分が一番関心ありません？つまりね、これだけ資産持ってますよと。で、それについてね、調達源泉はこんな感じですよとやりました。で、そこでね、結構稼いでるとかね、親から相続してるからね、結構返さなくていいようなものがいっぱいあるなと。だけど、将来的に考えれば、今年いくら稼いでるの？ここが一番関心事ですよね。で、このいくら今年稼いでるのという部分を表しているのが企業会計でいう損益計算書、非営利法人で言えば活動計算書とか賞味財産造形計算書の部分の話なんです。このね、損益計算書のここの部分ですね、貸借対照表のこの自分で稼いだの部分のうち、今年の部分ですね。自分で稼いだっていうのはこれトータルですね。今までトータルでどれだけ稼いだか。だけど今まで稼いでても、じゃあ実は今全然収入がないよって言うとね、また話別ですから。そのうち今年稼いだ部分、ここの内訳を表しているのが企業でいう損益計算書の部分。損益計算書の部分は収益の部と費用の部に分かれているということですよね。で、収益の部が資金の調達源泉を表すと。これは分かりますよね。どれだけ売り上げたかっていうのはね、資金の調達源泉を表しますよということですよね。で、費用の部っていうのは資金の運用形態を表すと。これちょっとピンとこない部分もあると思うんです。この費用の部がね、資金の調達源泉を表すっていうけれども、資産と何が違うの？ちょっと違い分かりにくい。やっぱりちょっとどうなのと。この辺分かりにくいよというかもしれません。資産と費用の違いというのは、考え方としてはこれです。費用というのは、今期の収益に貢献することに使ったもの。これが費用。それに対して資産というのは、来期以降の収益に貢献するものに使った部分。これが資産だと。こう考えるんです。例えば物を仕入れてそれを販売するよと。これは今期の費用ですね。その仕入れは今期の費用です。だけどその物を仕入れて今期にはまだね、売らずに残ってましたよと。そうすると在庫という形で棚卸資産という形で資産になりますよね。これは仕入れたものが今期の収益ではなくって来期以降の収益に貢献するから。だから資産なんだということですね。つまり資産と費用の違いというのは、同じ資産の資金の運用形態なんだけれども、今期の収益に貢献する部分が費用であって、来期以降の収益に貢献する部分が資産なんだと。そういう意味では、資金の運用形態という意味では親戚なんだということですよね。収益のこっちの方もね、右側の方も、負債と収益というのは、返さなくちゃいけないのが負債であって、返さなくてもいいのが収益ですよと。この違いですよね。だけど、資金の調達源泉という意味では同じですよと。こういう考えるわけです。で、ここでね、ちょっと今日はYouTube ですから、じゃあ費用の部としてね、YouTube でかかる機材とか、例えばね、カメラとか、照明とかね、マイクとか、そんなのあると思います。機材とか、あるいはね、例えばそのね、外注にしてると、編集なんかを外注にしてるという場合は、その外注代とか、そういうのを払ってる方いらっしゃると思います。これ、通常費用ですよね。会計ではこれ費用に計上します。よっぽどの大掛かりのあれじゃなかったらね、機材じゃなかったら。だけど、これって費用なのって話なんです。会計的には費用なんですよ。会計的には費用なんだけど、本当に費用なのって話なんです。YouTube って、例えばね、私はまだそこまで言ってませんが、広告収益なんかね、あるような場合とか、あるいはね、YouTube なんか見て、実際の商売に利用するような場合っていうのは、その作った時に上げたね、YouTube がずっと残るわけですね。下手したらもう何十年っていうのはまだ YouTube がどうなるか分かりませんけど、少なくともね、もう何年もずっと残っているというケースありますね。そうするとこれって資産じゃんと言い方言いますよね。YouTube はこれ資産にできるよという言い方します。これは何でかって言ったら、出したお金は今期の収益だけじゃなくて、
YouTube って形でこうやってネット上に残ることによって来期以降の収益にも貢献しますよ。そういう意味ではそういうのも実は会計上費用なんだけども実態は資産ですよというものって結構あります。これ結構ね経営の大事なポイントですよね。会計上費用になるようなものでも実は資産になるようなものに運用するというのがねこれポイントですよね。ですんでね費用と会計上費用といっても実際には資産になるよというのはね、そういう意味だと。資産の意味というのは将来の収益に貢献するもの、そういうものを増やしていく、そういう投資を資金運用の形態を増やしていくというのはこれ経営では非常に重要な点ということですよね。はい。で借り方と貸方の問題です。資産と費用は借方に計上し、収益と負債あるいはね純資産なんかは貸方に計上します。この借方と貸方っていう言葉なんですが、よく本なんかではね、いや借方貸方には意味はありませんなんてね言い方をしてるんですけど、意味がないわけがありませんね。もう借方貸方って言葉からしてどう考えたってお金の貸し借りを意味してますよね。で実は会計っていうのはねご存知の方も多いと思いますけれども、中世のイタリアですごく発達したんですよね。ルネサンス時代、この複式簿記のね祖と言われているルカ・パチョーリっていう人はレオナルド・ダ・ヴィンチとねお友達だったっていう人ですから、そういう時代のことですよね。でこの時代になんでこの簿記というものが発達したのかっていうと、当時お金の貸し借りがすごく盛んになったんですね。このルネサンスの時代でね、大航海時代ですからお金の貸し借りがすごく盛んになったと。でねお金の貸し借りがない世界においては、例えばいくら売り上げたとかいくらお金使ったのか、そういうのってもう昔から古代からあったと思うんですよ。だけどその時ってそんなにねきちんと記帳するっていうニーズってそんなになかった、発達しないんですね。ところがお金の貸し借りをすると結局お金を借りて終わりじゃないですよね。お金を借りたら今誰からいくら借りてんのかで、返したらいくら返して今いくらまだ借りてんのか、逆にお金を貸したらね、お金を貸した方が重要かもしれませんけども、お金を貸したら今誰にいくら貸してんのかで、一部返済したらいくら何月何日にいくら返済されて今いくらまだ貸してる分があるのかと、それをちゃんと記帳しなくちゃいけませんよね。記載しなくちゃいけませんね。それでこの複式簿記っていうのが発達したと言われてるんですね。つまりお金の借りた、それを返してもらったっていうのはね、両面ですよね。お金を借りたっていうのと、お金を借りたっていうのは、貸したにしましょうか。お金を貸したっていうのは資金の運用形態ですよね。だけどそのうち一部を返してもらったって言ったら、それをね、貸方っていう方に気をしのしこせて一部返してもらいましたよと。で、今いくら残ってますよ。そういうのをちゃんと両面から把握していこうと。こういうのが発達したんですよね。で、この時に、でも借方って貸付金は借方なんですよね。で借入金は貸方なんですよね。ここがなかなかみんなピンとこないんですよね。でこれは本当は深く考えなくてもいいんだけども、理由はこうです。主語が借りた側、貸した側、相手側なんです。つまりね、いろんな人のお金を貸したり借りたりしてるから、それをそれぞれの人ごとにね、貸してる人借りてる人ごとに帳簿をつけたわけです。でその貸してる人借りてる人、その人が主語だったんです。例えばみずほ銀行は、会社っていうのは今回このね決算書を作ってる会社に1000万円貸しましたって記帳の仕方をしたわけです。主語がみずほ銀行という貸してる側なんです。貸してる側だからみずほ銀行という貸してる側が会社に1000万円貸しましたってことだから、お金を会社が借りたときは貸方に記帳する。で逆にお金を貸したときは主語が相手先、貸した側だから、社長は会社から500万円借りましたと。社長貸した側が主語なんですね。貸した側の法人が主語じゃなくて、貸した側の社長が主語なんですね。社長にとっては500万円借りましたって意味だから借り方に記帳する。こういう言い方をしたんだということなんです。この辺はそんなに深い意味はね知らなくてもいいかもしれませんが、借り方貸方というのはそういう経緯で、名前が付けられて、それが今でも続いていると。こういう経緯です。大事なことはね、この借り方貸方というよりも、借り方というのは資金の調達運用形態を表し、貸方というのは資金の調達源泉を表しているんだということですね。でさらに経営のポイントとしては、費用というね、今期の売上に貢献する部分ということで会計上処理するんだけども、実はそれを資産化すると、実際には来期以降の収益に役に立つようなね、そういうような資金の運用形態にしていくと、これが重要なんだということでお話をさせていただきました。
はい、以上にさせていただきます。チャンネル登録していただけるととても励みになりますので、ぜひよろしくお願いします。